1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,10本アニメスンデブハロユーブ。どうもはじめです。今日のね、キャルネスっていうのは僕の母国の言葉で、まあ、日本訳すると近くと言います。あ、やばい。今の衝撃で今、やばい、マジやばい。脊髄やられた。いって、マジやべえ。ということで、今日の企画はこちら。プルシコン。レモンティーを、琵琶湖。琵琶湖一杯分のレモンティーを飲む。イエーイ。ということでね、飲んでいきたいと思います。あーやばい。あー背中の脊髄折っちゃって首曲がったまんまだよ。誰か助けてよ。ストロングジラフ。僕はストロングジラフ。僕の力で君の首を持ち上げる。ノーゴン。あ痛い痛い、マジ痛い。この野郎てめえや。舐めた態度取ってってな、首ぶっ飛ばすぞこの野郎。ということで、真面目に、琵琶湖一杯分の、レモンティーを飲んでいきましょう。匂いは、あーくせ、ブラックバスの死体の匂いがする。やべえやべえ、匂い、あーやべえ、マジやべえ。はい、お遊びはここまでにしといて飲んでいきたいと思います。あーやばい。もうラストスパートかけちゃいます。もうお腹いっぱい。うわー、まだこんなにあるよって。まだこんなにあるよ。もうやばいよ。もう。あー、助けてー。編集マンくーん。そうだ、僕は今編集してる編集マンだ。あれだよ、レモンティーを全部飲んだことにする編集にしてくれ。じゃあ分かった。ザ・ワールド。いや、ザ・ワールドじゃないでしょ。そうだった、そうだった。キングクリムゾン。うわー、すごい、空っぽになってる。すごいね、編集マンくん。はっはっは、さながら私の編集マン。おれこの野郎、好きあり。ということで、次回の動画で会いましょう。バッ。